リサー。ま、マリサー。どうしたんだぜ。これ見てよー。これやばない？ふむ、というわけで早速映像からお見せするのだが、ここから先蘇生映像などの一部ショッキングな映像を含みます。あらかじめご了承ください。いやいやこれ何？一応解説していくと事後これは事後の映像でみんなで心肺蘇生をしているところだな。なんというか予想より雑踏がすごいね。これは？叫び声とかすごいので音量を絞ってあるが、当時の現場の喧騒の様子なんだぜ。いや、なんかもう死にかけてるじゃ。と思ったけど意外と余裕ありそうだね。いやいや、これ外から見るとそうでもないかもしれないが、実際にこの人たちには相当な圧力がかかってて、実際今の状況だと呼吸も辛いんじゃないかな。まず最初にこの件で死亡した人たちのご冥福をお祈りするんだぜ。え？っていうかなんでこんなこと起きたの？普通じゃこんなこと起きないよね？まず一つはお祭りってのもあるが今回の件は正常性バイアスなどが働いたと言われてるんだぜ。え？何それ？簡単に言うと自分は大丈夫精神だな。今回の件で最初に外国人なんかは、これはやばい、逃げろ戻れって言ってたらしいんだが、結局みんな自分は大丈夫って思ってしまいそのまま進んでしまったんだぜ。ああ、なんか日本でもあるよね。なんか誰かがしてくれるとか、自分は大丈夫とか、そういう理由でみんな逃げなかったんだね。とまあ、ここまでは一般論だな。え？これでおしまい。いつも見てくれてありがとう、チャンネル登録よろしくねって感じで締めるんじゃないの？いや、実はこれ意図的に起こされたという説があるんだぜ。え？これって事故じゃないの？あくまでもその人が絶対の原因というわけではないが、現場にいた人の話では、どうやらウサギ耳をつけたグループが群衆に向かって、いきなり押したり、強い力を加えていたと言われてるんだぜ。え？いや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 、それってやばいじゃん。これ、故意にやってたとしたら大罪じゃないの？本当に故意にやってたらだがな。だけど、実際には韓国語のウセという意味のミロ、後ろへという意味のケロ、現場の喧騒では聞き間違えなんてありうる話だし、後ろへ下がれって言っていた人を勘違いした可能性も否めないんだぜ。まあ、確かにそう言われると犯人って見つけようがないよね。だけど、何かのことが起きたらやっぱり民衆は標的を欲しがるものなわけで、ウサギ耳をつけてた奴を片っ端からネット警察と言われる奴らが、晒し上げて炎上無実さらに炎上みたいな流れみたいなんだぜ。もはや魔女狩りじゃん。そうだな。警察も防犯カメラなどで今捜査はしてるだろうが、しばらくこの波は収まることはなさそうなんだぜ。こういう事件ってさ、日本人死んでるけど国際問題になったりしないの？どうだろうな。今回のケースは被害者自身で足を運んだケースだろうし、しかも今のところ意図して行ったわけでもない。でも警察とかの不備なんじゃないの？警察に関しては予防できなかったっていう落ち度はあるかもしれないが、いいとこいかんのいぐらいじゃないかな。なんかもっと大ごとなりそうな気もするけどね。そこら辺は自分でイベントに足を運んだ自己責任なんだぜ。というわけで皆さん、なんか今日は北朝鮮がミサイルをたくさん発射してるけど、大丈夫かなんだぜ。あ、なんかすごい速報流れるね。日本もここ最近ウクライナ問題以外にも中国だったりで、侵攻に備えてる動きがあるんだぜ。こういうの聞くと日本もいつまでも日和見じゃいられない時期が来るのかな。日本もそのせいなのかは謎だが、ここ最近は軍備のためにトマホークを導入するなど不穏になってきてるんだぜ。というわけで今回は短めだがこの辺なんだぜ。あ、このチャンネルではこんな感じで韓国時事ネタなど幅広いジャンルを取り扱ってるので、少しでもいいなとかためになったとか思ってくれたら、最後にしゃあねーなーぐらいの気持ちでいいので、感想とか高評価とかをしてくれると私がめっちゃ喜びます。そして、いつもコメントくれる人本当ありがとうございます。それじゃあ、また見てねー。